これでもう二度と言うことはない。俺は全ての真実を語った。もう二度と俺はお前にいつも許せと嘘をつき、この手でお前のことをずっと遠ざけてきた。お前を巻き込みたくはなかった。だが今はこう思う。お前が父を母を内葉を変えることができたかもしれないと。俺が初めからお前とちゃんと向き合い、同じ目線に立って真実を語り合っていれば、失敗した俺が今更お前に上から多くを語っても伝わりはしない。だから今度こそ本当のことをほんの少しだけ。俺のことをずっと許さなくていい。お前がこれからどうだろうと。俺はお前をずっと愛している。